6月14日1日の取引が終了しました。日経平均株価は小幅に3日続落となりました。昨日と比べて15円23銭安の 19,883 円52銭で取引を終えました。トピックス東証株価指数も 1.74 ポイント安、 JPX 日経400も 13.96 ポイント安と、それぞれ小幅に下げて大引けとなりました。値上がり銘柄数は東証一部全体の約 38% の774銘柄、これに対して値下がり銘柄数が約 54% の1000飛び82銘柄となりました。規模別で見ますと大型株指数が2ポイント安、小型株指数も6ポイント安とそれぞれ下げております。ただ中型株指数はプラス1ポイントと小幅ではありますが上昇しておりました。大型株に大引けにかけて売り物がやや増えまして日経平均株価小幅安となりました。朝方は買い注文が先行して始まりました。昨日のニューヨークの株式市場でダウ平均株価などが最高値を更新、世界的な株高の傾向を受けまして東証にも買いが先行しました。 FOMC の結果発表を目前に控えまして上値では戻り待ち、利益確定の売り物なども出てその後は伸び悩む展開となりました。ただ日経平均プラスで推移する時間が長かったのですが大引け段階で若干ポジション調整の売りが増加しまして結局日経平均はマイナスとなって大引けを迎えております。商いはそれほど多くもなく少なくもなくといった水準でしょうか。売買高は17億100万株余り、売買代金は2兆2000飛び75億円2兆2000億円規模という売買代金でした。全体的に売り買いが交錯する中で方向感の乏しい展開で推移しまして今晩といいますか東京時間では明日の未明ということになりますがアメリカの FOMC で利上げが行われその後のイエレン議長などの記者会見の内容などを見極めたいといったムードが支配的となって上値が抑えられたという形です。全体的に上昇して堅調に推移する銘柄も目立ったのですがただ大引けにかけてポジション調整の売りでやはり上げ幅を縮小したり下げに転じる銘柄が増えました。個別で目立った動きとしましては下げた銘柄では3656のクラブ、ゲームの開発のクラブが結局 10% を超える急落となりました。こちらは昨日まで連日で年初来高値を更新してきてたということで利益確定売りに押されました。事前の人気が高かった対戦型のサッカーシミュレーションゲームの配信を開始したということで一旦材料出尽くし感から売りが広がったという動きでありました。逆に上昇した銘柄では4528の小野薬品、薬品メーカーの小野薬品の上昇が目立ちました。こちらは昨日の大引け後に発行済み株式総数の約 3.77% に当たります2000万株を上限に自社株買いを行うということでこれが刺激材料になって買われております。以上今日大引けの模様を東証アローズからお伝えしました。